じゃあだいぶ落ち着いたね。ちょっと病院行こうね、怖いから。怖いね。ちょっと落ち着いたね、だいぶ。ちょっと震えてるね、まだ。怖いね、怖かったね。見てもらおうね。だいぶ良くなったね。ほうちゃんはよく玄関前で私たちの帰りを待ってくれているので、玄関前にベッドクッションと無印のあれですね、電気カーペット、電気毛布みたいなのを置いてます。今つけてないんですけど、つけていこうと思います。待っとってね。気持ちいいね。手が短くなってる。そこってあれ、もう終わったんですか？仕事行く前の貴重な時間、犬のマッサージに。気持ちいいね。気持ちいいね。もう終わったんですか？